しちゃった。模様が面白いね。毛質が全然違うの。ね、この子の頭つむじがバッチリなるのこれ。ならない。ならない？う怖いね。なんでさあちゃんならないよ。ん。これ落として落として。パコとみなみちゃん。そうだね。そう、あられ。あられ。出てきた。おお、来た。ここ乗ると背の高さになるんじゃない？あ、登らないでねだ。はい。あ、ペンギンちゃんかこれ。そうだ、ペンギンちゃんだな。上から見る？あ、ペンギンちゃん。オスは寝てる。もういいか？寒いだろう。もういいか？寒いのよ。もういいか？北って冬だからさ。しじみ。しじみともいか。暖房入れやるのかもしれない。しじみ。寝るに寝られん。しじみ。眠いの。夜行性だもんね。いいですか？としたのに寝ちゃった。太
か顔がでかい。オス？この子かいちゃんオス？どこに書いてある？あ、こんな。あそこが俺が大好き。お嬢さんだった。でかいねオス。あ、見てください。キッズ抱いてんの？あ、可愛い赤ちゃんいるじゃん。あ、何それ可愛い歩き方。あ、これはちょっとでかい。ね、ちょっとでかいけど、それでも子供だよね。2016年生まれと19年生まれだって。あ、じゃあ去年生まれた。去年の5月2日に生まれたんだって。もうすぐ1歳だね。かわいい。寒いね。まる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 。あー、まる。何も持ってないの、まる。あー、ありがとね。ってさ、ここしか出られないの？もうすぐ川車できるんだって。あ、できるって？今ね、全面ここリニューアルしてて、なんか大きいのできそうだからね、今はかわいそうだけど。さっきパッてやって水しぶきが飛んできたの。これ何分止めてられるんだろうね。1分半だった。来た来た。あ、来た。まるまる。また1分ぐらいしてね、こっちにいた方がいいんじゃない？ビデオ。これちょっとやったら入れるけど。触れるけど。どうする？一回入る？危ないよ。危ないね。危ないよ。危険だよ。
日目。わあ。あれ。どこ出るの？あれ。30歳か平成2年だから30年でも硬いんだって、だから加工しづらいけど丈夫だし水に強いから使われるみたいな。でももう今絶滅危惧種で殺しちゃいけないから今はほぼ商品としてはない。そろそろ息継ぎの時間だよ。苦しいでしょ、まる。息継ぎしなさい。あー、背中に乗りたい。来た来た。まる。息しないと苦しいよ頭痛くなっちゃうよかわいい。背中出ちゃってるじゃん。パパの1年は何歳？何歳？ 30年30歳。いや、もうちょっとじゃん。短い。やっほ。だいぶ我慢したね。本人たちああ、かわいいね。かわいいね。はい。かわいくない？この距離よ。この距離。この距離すごいよね。この距離。っていうか、またげる。また切る。この柵超えられる。だってもうこれ顔出したら結構いけちゃうよ。ね。全力でいったら。かつてこんなにカメに近づいたことはないよ。なんかスイカかあれは。あ、そうそう、動画ね、スイカ。すごかったね。トーンと投げて口の中に入れてさ。そう、一口で。一回でガブッ。すごい深く入った。あ、来る？まる。近く挑戦しよう。まる。あーすごいね。近いね。が白い理由と同じで白変種という個体になりますだって。だから突然変異みたいな感じ。あ、ミヤキョット。あ、こっちは本物のタヌキだ。あ、ミヤキョット。ミヤキャットさん。また見張ってんの？見張ってる。見張ってるね。高いところでね。低いけども。偉いね、見張ってて。あ、あっちのさ、なんか温室でぬくぬくしてる子本当だ。一い匹いる。るね。かわいそう、寒いのに見張あ、っててこの偉いね。子赤ちゃん。ちっちゃい。ちっちゃい？ちっちゃい日本ザル。モサ、名前。大きい。やっほ。ほら来た、ヤッホ。ヤッホ。やっほ。おさるさん、やっほ。てか木の上の子足伸ばしてて可愛いストレッチみたいな。あ、キッズ？あなたキッズ？よよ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 よイエイイエイよよよよ。
2019年5月生まれ、まだ1歳になってないんだ。かわいい。俊太郎、ようようよう、俊太郎ようよう。太郎くん、あー、なんかかっこいい。きつね、かっこいいね。かわいいね。次ギツカンブリズル。違う、その名前じゃない。カンブリズル。当たり？うん。イエス。やつだよ。シンシンか。ああ、大きいね。ようた。ようた。わあ、ようたくん。ようたくんっていうの。かわいいね。ようたくん。大きいね。かわいいね。ようたくんはさ、違いますやっほ、今日ご飯食べた？うわー、もふもふしたい。なんか切なげ。すごい獣の匂いがするね。ヨータが歩くと。内元じゃん。めっちゃ。ヨータ。獣の匂いがするね。かわいいね。内元。ヨータ。いや、こんなん野生だったらびっくりしよう。ね。すごいよ。ヨータ。ヨータくん。寒いね。でかっ。昨日のも大きいよ。ヨータ。悪い顔したよ。あ、勝ったの？上から見るとどう？できるよ。できるよね。
見た？見えた。この子さすごい白くない？白い。なんか色がなんかスリランカゾウ。スリランカゾウってあんちょっとま見ない顔ね。形が顔違うね。がちょっと違う。耳も全然違う、ね。ちっちゃくない耳？アフリカゾウとか耳もっとでかいよね。これじゃあパタパタできないじゃん。ね。白いよ。この子でもいろいろ広くいけていいね。でもこっち来ないけどね。だってこっち何もないじゃん。でも糞した後こっち来る。足跡でかっ。すごい飼育員さんがいるんだ。何ちゃんだろう。かわいい。そっち行きたいな。行きたいんだけど行けないね。飼育員さんのこと待ってるんだ。なんか頂戴してんじゃない？かわいい。ダンスしてるみたい。来たよ、ほら。かわいい。ちょうだいちょうだいちょうだい。尻尾振ってる。ちょうだいちょうだい。お姉さんかわいいでって言ってんの。かわいい。かまってちゃった。かまってちゃう。大きくて綺麗な建物だね。最新の感じがするね。そうだね。ここできたばっかりだもんね。ここさ、椅子でなんかついてるの。ここで座ってあっちのゾウさんと遊びたかったのかな。かわいい。動画撮り始めたら動きを止めるのやめてほしい。測られちゃって。戻ってっちゃった。
まうま。しましまうまうま。剣が元気。剣がお腹タプタプ。わあ、でかい。ガオーとか言ってほしい。チモシー食べてる。みんなご飯もらったの？この竹何？お水が落ちてくるの？お水だね。水浴び。水入れ替えたりするの？上から落とす。
した。鳥なんだけど、うんもうそれ自由になって鳥上違うよ。上は屋上。あれ空想だよ、ポスター。あれだ。する？投票。